ありえない。中国に世界1位を奪われた日本の大逆襲がついに開始。かつて日本は造船業世界一だったが、中国と韓国のメガ造船所に価格で叩き潰され、気づけば3位に転落。このままでは中韓に確実に潰される。そんな大ピンチの時、長年の宿敵がタッグを組んだ。それは今治造船とジャパンマリンユナイテッド。田舎の成り上がりと技術にあぐらをかいた大企業、互いにそう罵り合ってきた宿敵が2021年ついに合弁会社日本シップヤードを設立し、世界最大のメガコンテナ船建造に挑んだ。ところがそう簡単にはいかなかった。突きつけられた条件は中韓と同じ概寸のまま、積載量も燃費も上回るという超難題な設計。ここでジャパンマリンユナイテッドは戦艦大和以来の高度な設計技術を使って最高の図面を引き、それを今治造船が誇る圧倒的な建造インフラと熟練職人の数で形にしたミリ単位グラム単位で骨組みを削り、溶接で鉄が歪む方向を先読みする熟練技術の結果、2023年世界最大のコンテナ船が完成。中韓が日本を見ていた間、日本は世界を目指し決して真似できない唯一無二の造船大国が今復活を遂げようとしている。